やっほー、今日は人工知能と機械学習の最新トレンドと応用可能性を教えちゃうよ。まず、最新のトレンドは自己監督学習。これは、機械が自分でデータを分析して学習する方法のこと。人間のように自己学習能力があるってすごくない？そして、話題の GAN 敵対的生成ネットワーク。これは AI 同士が敵対的な関係を通じて学習して新しいデータを生成する技術。まるで AI 同士が秘密裏に会話してるみたい。それに応用可能性もすごい。例えば自動運転車や猟奇診断、音声認識など様々な分野で活躍しているんだ。もしかしたら将来は AI がお手伝いしてくれる日が来るかも。人工知能と機械学習の世界はまだまだ進化中。これからの展開が楽しみだね。STAY TUNED